この大邪神の鎧の正体は、かの創世紀戦争で滅んだ白き羽の邪神たちの魂が封じ込められし、いわば呪われた生きた鎧。普通の人間が身にまとえば、死してその屍を鎧に食らい尽くされるまで脱ぐこともかなわず、絶えず生き血を吸われ続けることとなろう。邪道騎士となったこのルピルピも、そんな哀れな鎧の犠牲者なのじゃ。どうやらこれらの鎧に食い殺されずに着こなすためには、特別な資質が必要とされるらしい。そのことに気づいたわしは、わしの体を気遣っておった彼女の気持ちも察して、あのまま獄中で死ぬつもりでおったのじゃ。お嬢様。しかしわしは幸運にもお主と出会えたのだ。お主が牢獄で放ったあの光は、紛れもなく大悪神ゴッドの復活を表す邪悪なる印。もしかするとお主ならば、このメタトロンの鎧を切れるやもしれんのじゃ。お主に黙ってこの鎧の実験材料にしようとしたことは誤る。じゃが無理にとは言わぬ。もしお前が本当に自分の飼い主を助けたいと願うのならば、この鎧に宿った大邪神の力を手に入れる以外、もはや方法はなかろう。でもね、この鎧を身にまとうためには、その背中の羽を自らの手でむしり取らなければならないわ。あなたにそれだけの覚悟があるの？大怪我をしたあなたを見たとき、私、胸が潰れそうになったのよ。あなたが死んだらどうしたらいいかって。あなたがそばにいてくれれば、他には何も言わないのに。私、あなたのためならどんなことでもできる。たとえそれがどんなに罪なことでも。まさしくあまたの悪魔たちの力をはるかにしのぐ大邪神、偉大なるメタトロンの光。すごいわ。日記に書かなくちゃ。この光だ。この光が僕を変えてくれたんだ。なのこのまばゆい輝きは。バカな、本物の邪神の復活だというのか。どうじゃ、見たかユダ。わしはついにかの大邪神の魂を再び解き放ったのだ。
邪神を信じる忌まわしき異端者どもめ、大前神サタン様の名のもと、お前たちを許すわけにはいかん。殺せ、皆殺しだ。
の鎧の力がよもやこれほどのものだとは。